7分でわかる鳥取城の戦い。7、10月、鳥取城内は凄惨なことになっていました。植物や家畜も底をつき、大量の餓死者が出ていました。そして餓死者の肉を食べる者も大量に出ていました。もはや毛利軍の籠城は限界を超えていました。常家は降伏することを決め、秀吉のもとに降伏の使者を派遣しました。交渉の末、常家、春継、同様の自陣をもって降伏することが決定。3人は自陣し、鳥取城は開城しました。その後、羽柴軍は飢えに苦しむ人たちに食事を与えました。ところが食事した者の多くが、急な栄養補給で体が耐えられずショック死してしまいます。こうして鳥取城の戦いは、後味が悪いまま終わりました。